はい、はい、今回、この部屋を作ったあの鶴上と言います。よろしくお願いします。今回のテーマが、自分はファクトリーの方を作らせてもらって、あのやっぱり無機質な感じを作りたかったので、あの冷たさをこう出していきたい感じがありました。で、自分の中でこう冷たいものといったら、まあ、イメージ的にやっぱし身近なもので、あのカラスっていうのが鳥ですね。鳥がなんかこうカラス冷たい感じで、よく工場とか、まあ、ゴミとか、まあ、そういうところにいるじゃないですか。そういうところをこういうもので、あの有刺鉄線とかカラスが引っかかって毛がくっついてたりとか、そういうイメージをあの自分の中で表して、あのカラスの方を作っていきました。で、自分の中でカラスのイメージといったら、なんかこう羽らしきものがあるっていうのがあるんですけど、自分が作った羽がこういう感じのカールですね。自分の中でこうカールを作っていって、こういう冷たい感じのカラスの雰囲気を出すことによって、まあ、こういうスタイルをあの完成させたっていうのがあります。で、全部が全部こういうスタイルにすると、どちらかというと可愛いスタイルになりやすいので、そういうことになると、あの冷たい感じが出ないので、自分はちょっとアシメトリーな感じを作ることによって、こう冷たさを強調させてもらいました。なので、あの、まあ、右の方はストレートな感じで作らさせてもらって、強弱をつけることによって、こういう冷たい雰囲気を作ってきました。はい。あとメイクのポイントは、モデルさんが自分のあのメイクの方をさせてもらったので、お伝えしてもらいますので、お願いします。メイクはそのテーマにあって、冷たくてちょっと暗い感じにしました。はい、そういう感じです。今回、夫婦でやらさせてもらったので、今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございました。